こちらは羽生お気に入りの定食屋さん。お店に入るなら、まずは手を洗う羽生。さすがレジェンド。真っ先に向かったのは卵焼きのコーナー。わあ、甘い方が好きなんだ。卵焼きは甘い方がお好み。次々と料理を選ぶ羽生。そして手にしたのは生卵。卵焼き頼むんじゃなかったっけ。いやー、これは卵ご飯用です。こちらが羽生の選んだメニュー。この卵かけご飯の食べ方にこだわりがあった。それは卵かけご飯は醤油を先にかけなきゃいけない。なんで卵でコーティングしなきゃいけない。そう、これが羽生のこだわり。まず先に醤油をご飯にかける。そして卵を後から入れるのがレジェンドならでは。僕はマジで幸せです。もうね、私服。これが羽生の私服の時。幸せ。レジェンド大満足。